ドーフィーヌっていうやつです。これ注文販売で入ってきました。モノグラムの状態すごくいいです。焼けてしまってるとか傷がついてるとかそういうのは全然ないです。糸飛びもないです。IC チップも反応ありますね。すっごい可愛いねこれ初めて実物見たんだけど、前の方がフィルムをつけたまま使ってるもんで金具の状態めちゃくちゃいいです。チェーンもついてます。多分ねこの人使ってないのかも。まだフィルムついてるチェーンも。値段が29万8000円。定価50万以上するでしょうね定価が50何万だっけ、50万ちょいこんな感じ。可愛いけどね。これでチェーンがつけると多分ここにチェーンがこう来る感じになります。あるなら買います。ありがとうございます。